ぽい。白っぽいよ。そんぼか。え？これ白っぽいよ。白っぽいサメじゃないよこれ。ありえるね。この樽さは GT。 ああ、この樽さは GT かも。ああ、そういうこと。白っぽいもん。あ、違うよでも。でかい。長いもん。いや違う。多分。やったー。GT っぽいね。よっしゃー、よっしゃよっしゃー。いや、GT です。GT が来ました。でかい。でかいでかい。でかい。ちょっと待ってよ。よいしょ。よいしょ。あ、こっちからカメラあるからね。GT です。よいしょー。じゃあ先こっち行きます。ありがとうございます。オッケー。オッケー。危ないよそっちの方ね。あ、足引っ掛けないようにして。どっちでいいの？そっちにリリースするからさ、尻尾持ってあとなんかドンキでドンキできるんで。おい、いけるいける。おーい、かっこいい。あ、このシーンはいいね。いいね。さあ、おめでとう。ナイス。あ、すごい。
し。ありがとうございます。はい、おめでとう。ああいうのってわかるんですね。坂口さんがさっき釣ったサイズはたくさんいるんでしたね。本番食べるから大事に言ってよ。見えた見えた。白いよ白いよ。何ですか。ポンポンでしょ。お、カンパポンポンでしょ。お、ポンポンでしょ。さっきよりマシになったんじゃねえかい。頭こっちちょうだい。うわ、重い。上がらないよ。重くて。40キロだわ。頑張って。面白いなったよ。全然やった。やっと。やったー。なんかかけた時は全然みんな冗談でやってるの。すまだすまっつって。だってそんな走りに見えたんだもん。上出来上出来。50キロぐらいに見えるようにとってよ。難しいなそれな。50キロ。最近のカメラの技術で。8キロぐらい全然ある。力リリースシーンいきますか。リリースシーン。力いきます。いきます。ありがとう。ナイスリリース。なんかいった。はい、おめでとう。ありがとうございます。いやー、おめでとうございます。よし。